こんにちは、プリンセスモナコです。今日はね、3月2日で明日は3月3日のひな祭りなので、ちらし寿司を作りたいと思います。ちらし寿司だけどね、買い物、今朝でね、店も開いてないから、10時からだから、買い物しないで、家にあるもので作りたいと思います。お願いします。それでね、家にあるものを集めましたよ。いろいろと。これ寿司太郎の寿司が1個余ってました。これ使おうと思います。それからね、今卵焼きをして切りました。これ生姜とカニ足あります。みかんの缶詰あったので出しました。たらこの缶詰、大きいたらこの缶詰1個あったので出しました。これね、エビの2本余ってたのを冷凍庫から出して今煮たところを切って。あとね、きゅうりもなかったし、ハムもなかったし。で、あり合わせでしていきたいと思います。お願いします。あと緑のものがちょっとなかったんですけど、いいかなと思って。ね、いきたいと思います。お米じゃない、ご飯今レンジでチンして温めました。で、混ぜますね。これでこれを混ぜていきたいと思います。ちらし寿司の素。簡単にできるちらし寿司の素ね。もうないかな。はい。これをね、混ぜて。そしてね、上から刻みネギね、なんかかければいい。刻み海苔をハサミで切ってね、海苔あるから、それのせればいいかなって思います。よいしょ。ご飯が4000分だから、これ4000分ぐらいあるね。なんとなく。はい。よいしょ。お店がね、まだ開いてないので、あるものでしようと思って、お皿にね、寿司ご飯をのせますよ。あり合わせのものでもね、大丈夫かなと思って、よいしょ。はい、丸くのせました。はい。ここにね、のせていきたいんですよ。どうやってのせよう。これエビです。エビね、2本ね。切って煮たとこ。本当はね、緑のがあったらいいかったね。どうする？このさ、みかんはちょっと大きすぎるね。まあ、酢飯に合うんだけどね、酸っぱいから。酢飯には合いますね。
かんを並べていきましょう。みかんばっかしもなんだからこれぐらいでいいね。よいしょ。はい。そしてたらこよ、たらこ。このたらこどうしよう。ね、包丁で切った方がいいね。たらこのね、大きな缶詰があったんですよ。よかったと思って使おうと思って。ちょっと手でちぎって入れていきましょう。よいしょ。たらこばっかしもたらこご飯になるから、これぐらいでいいかい？そしてね、今度は生姜は上に置きたいですね。生姜。そして卵。緑のものがね、きゅうりとかあったらね、見栄えがいいね。本当は。でも昨日使ってね、きゅうりが結構傷んでましたわ。よいしょ。ね、もう時期だからね。ちょっとあり合わせで作るちらし寿司は見栄えがちょっといまいちかな。っていうかセンスがないというかセンスがないかもしれません。これはどうしよう。これカニ足。カニ足はね、ちぎっておきましょう。ちぎって。ちょっと変わった変なちらし寿司ですね。ちょっとね。変なちらし寿司ねですね。よいしょ。でもまあ味は美味しいでしょ。味はまあ美味しいとしましょう。はい、これみかんいっぱいあるからみかんもちょっと足しとこう。みかんがいっぱいあるからね。みかんも酢の物だから、酢の物って酸っぱいからお寿司に合うと思うんですよ。と思ってね、桃の缶詰とみかんの缶詰あったんだけど、みかんの出してます。あ、可愛らしいちらし寿司になりました。なんとなくね。そしてね、よいしょ。もうのせなくていいでしょ。色がね、海苔を切ってね、散らしたらどうかと思って。
刻みのりがないので切りますよ、ハサミではい、ハサミで切りましょう。混ぜ合わせでも美味しいちらし寿司ができます。たらことエビがあったからね、よかった。まだちょっとだけ動かそう。今日はね、これからね、障子が破れてるのでね、障子張りしようかなと思ってますわ。はい、はい、どうでしょうか。寿司太郎の寿司飯にみかんの缶詰周りに散らして、たらこの缶詰あったのでたらこも上にのせて、冷凍のエビを煮て上にのせました。真ん中に生姜のせてます。あとね、卵焼きとカニ足ものせてます。ちょっと揚げ合わせで作ったのでね、いつもみたいにきゅうりとかね、ハムとかなかったんだけどね。はい、というわけで美味しそうなちらし寿司になりました。はい、今日も見てくださってありがとうございます。揚げ合わせでもね、なんとかできました。はい、ありがとう。こんなんです。